今日の朝ごはんはインスタントコーヒー、ヨーグルト、パイナップルです。いただきます。おはようございます。プログマスデイ12ということで、今ちょっと先生がね、部屋でミーティング中なので、お仕事中なのであんまり大きい声出せないんですけど、半分まで来ましたね。あと12日でプログマスも終わりかな。あと13日かな。まあクリスマス当日、まあ、もしかしたら26までやるかもしれない。こっちに帰ってくるまでちょっとやりたいなと思ってるので、うちらのねプレゼントはここに置いといて、帰ってきてから開けるので2人だけで開けるみたいなので、今日から本当はカリフォルニア行く予定だったんだけど、まあちょっと半日延期になったので、明日の朝もう未明ぐらいに出る予定な、未明ってほどでもないか、朝早く4時ぐらい5時ぐらいに出ようかなと思ってるので、まあどっちにしてもね、あんまやることは変わんないんだけど、昨日パッキングしてないので今日パッキング、まあ2週間分だからそんなにいっぱいもないんだけど、まあお母さん家、先生のお母さん家だからお洗濯もねさせてもらえるので、まあ1週間分ぐらいの荷物だからそんなに多くないんだけど、とあと掃除洗濯をしていこうと思います。2週間いないんだけど、先生のお姉ちゃんたち家族はまだ学校がね、クリスマスギリギリぐらいまであるので、それが終わってから多分こっちに来るので、こっちというかカリフォルニアに行くので、結構もうギリギリ、クリスマスギリギリの日になると思うので、まあまだこの家に誰かはいるんだけど、一応私ができる範囲で掃除洗濯はしたのと、部屋の掃除もしたいので、今ちょっと先生がね、部屋使ってから入れないから、洗濯は後になるけど、キッチンの掃除から始めようと思います。洗濯機回してて一通り掃除も終わったので、ちょっとパッキングしていこうと思います。でね、今回は新しい仲間が増えて、この間先生の友達のクイックシルバーとかロキシーとかのブランドのお友達、ブランドで働いてるお友達のセール行ってきたって言ってたじゃん。でキャリーバッグを買ったって多分言ったと思うんだけど、この子です。じゃーん、めっちゃでかいけど可愛くない？ボストンバッグ型の、ちょっとね、見せにくいんだけど、ここにタイヤがついてて、ここに、よっ、こういうのもついてるんだけど、セミロキシーのやつですね。でね、この柄と、あとなんか、不思議なもう一個の柄が、なんかモザイクみたいな柄があったんだけど、まあ、ちょっとこれだと女の子っぽいかなって気もしたのね。まあ、もう一個のやつだと先生も使えるなと思ったんだけど、どっちにしてもでも、ね、ロキシーって書いてあるから、男の人がロキシー使うのはちょっと、女性のブランドなので変だから、女の人がクイックシルバーって言って男の人のブランドを使うのは全然平気だと思うんだけど、さすがに男の人一人で旅行行くときにロキシーのバッグ持ってたらなんか変だと思うので、まあどっちにしてもうちら2人で旅行するときとか、まあ、カリフォルニア帰るときとかにいいなと思って、いつもスーツケース使ってたんだけど、スーツケースでもいいんだけどね、結構幅取るし、なんていうの、いちいち入れ替えたり出したりとかめんどくさいもん、
スーツケースって結構幅取るから結構奥の方にしまってるのね。だからこれだったらさ、もうぺちゃんこにまではなんないけど結構こんな感じでなるので、まあしまいやすいし、ここも蓋もこうガバッと開くし、でボストン風にね、こことこっち側も持てるし、いいじゃんってこと でフィルもついてるからコロコロできるしっていうことで買ったんですよ。これでいくらだったかな、200、元値が200ドルぐらい、198ドルとか200ドルだったのが 70% オフだったから60ドルぐらい、まあ100ドル全然しないぐらいで、だからまあ日本円でだいたい 6,7 千円ぐらいで買えたので、2万円のがねめっちゃお得でしょ、 70% オフだったし、でなんかちょっとこう撥水っぽい感じの生地だから、まあ冬の旅行なんとか、なんかスキーとか行くときとか、まあスキーなんか行ったことないけど行くのも大丈夫なので、はい、まあ今日も今回はねこれをちょっと使っていこうと思うんで、なんかねここのポッケ、ここの脇のところがポッケになってるんだけど、ここのところはなんか下に一応プレートが入ってるんだけど、ちょっとふにゃふにゃしてて少し硬いもの入れないとね立たないのよ、こういう風に立ってくれないから、ちょっと下に支えになるものを、だからこっち側を重いのとか入れて、上になんていうの、トイレトリーってなんていうんだっけ、日本語でわかんないな、なんか洗面用具か、洗面用具系のものを入れていこうと思うので、はい、ということでパッキングしていこうと思います。多分これ先生もボストン持っていくから、まあ、私3分の2ぐらい使って先生多分ちょっと入れると思うけど、パッキングしていこうと思います。あとは化粧品はいつもの通り超適当に入れました。いつも使うのをねメインで、こんな感じで、まあ1個ずつは紹介しないけど、まあ一応クリスマスだからちょっとホリデーっぽい感じでキラキラのシャドウとか、あとリップも何本か持ちました。まあ使うか分かんないけど、一応多めにちょっとだけ多めに今回は持っていこうと思います。あとメガネもね一緒に入れて、で筆はね、私そんなに持っていかない派なんですけど、もう旅行の時は、特にカリフォルニアの時は、あんまり荷物いっぱいになるのも嫌なので、いつも結局持ってって使わない。むしろ服を全然持っていかなくて、で、あれ持ってくればよかったとか、ちょっと寒いとか思うことがあって、化粧品とかもほぼ使わないので、そうだ、変化をさせないのでね、いつものちょっと汚いんですけど、ファンデーションブラシとかチークとか、あとマストの、一番マストのこのアイブロウの、あとブレンディングブラシとアイシャドウと、あとこのちょっと大きめのふわふわのブラシ、これ日本の薬局で買ったんですけど、ハイライトとか入れるのちょうどいいのでふわふわでね、を持っていこうと思います。いつものこの、これね昔ねコストコのブラシセット買った時に一緒についてきた、ついてきたっていうか、まあそう買うとついてきたブラシ、これがコストコのブラシなんだけど、アイブロウもそうなんだけど、昔買った時についてきたやつで、そんなに本数もね多くないからちょうどいいので、こんな感じで持っていこうと思います。ということで時間も7時になっちゃったんですけど、相変わらずうちに食材がなくてご飯食べられないので、ご飯食べに行ってきたいと思います。超久々にチリズに食べに行きました。私2回目かな、人生で2回目か3回目かなんですけど、行ってきます。美味しそう。ストロベリーとココナッツのやつにしました。アメリカンバージョンの春巻きです。なんだっけ、サウスウェストスタイルらしい。いただきます。今日はバーベキューチキンランチサンドイッチかなんかだったかなにしました。バーベキューだからちょっと辛めだったと思うんだけど、で先生はチーズバーガーですね。いただきます。ちょっと朝早いので朝ごはんをね買っていこうと思って、車の中で食べるように朝ごはんをちょっと買っていこうと思います。フルーツカップとなんか紅茶かなんかアイスティーかなんか買っていこうかな。買いました。パッキングも一応終わったので、あとはパソコンで昨日のビログ編集してリュックサック詰めたら準備 OK なんで、これもねもう明日朝早いので車に詰めておこうと思います。は
はい、ということでまた明日もね早いので今日はこの辺で終わりにしようと思います。また明日のブログでお会いしましょう。バイバイ。